楽でも履いた瞬間楽でも長く履いてると多分しんどくなる、痛くなる思いを皆様方今まで持っておられたと思うんです。だから靴に自分の足に合った広い靴を求めるいうことはダメなんです。ある程度の横幅の緊迫感みたいなものが必要なんです。で、かかとを脱げるような靴っていうのもこれは良くないと思っておいてください。理想的にはかかとは踏んでも壊れないというような靴ね。で、ここには適度な圧迫感が足先がかっこ悪いですけどちょっとこう丸くなっているような遊ばせられるような靴ね。こういうのが理想的な靴ではあります。理想的な靴ではあります。で、それとやはり指を使わなあかんということで、こういうこれからは、仕事でどうしても無理な場合を除いて5本指の靴下は必ずお召しになっていただきたいんです。この頃はね、この5本指言うてもって言わはる人少なくなったんですけど、結構20年22、3年前ぐらいでしたら、これを見せるだけでもそんなん嫌やって言う人多かったですでもこの頃結構増えてきましたので、ご自身履いていらっしゃる。いや、今は履いてないで、できるだけ履くようにお願いいたします。5本指を解放させるというのはすごく大事なことです。で、また、5本指を履いているとどこにストレスかかってるかっていうのが一目瞭然で分かります。5本指でなかったら中に巻いてしもうたりしてかかとがどこ行ったんやっていうような形でそれが、そういうこう今の必要以上のねじれ力がかかることによって、こう靴下を巻いてくるわけですね。だから薄くなったところ、ここに私たくさん力をかけてるんやなっていうようなことが結構分かりますのでね、ちょっと足には少し贅沢させてあげてください。大切なところですから、やっぱり縫製の良くない5本指っていうのはあまりよろしくない。逆にそれが指を使わない環境を作ってしまうこともありますのでね、その点だけはちょっと注意していただいて、できるだけ5本指の靴下履いてもらうとね